ベススタでのフライデーナイト J リーグ。アウェーでは逆転負けを許した新潟をホームに迎えます。リベンジに燃えるアビスパでしたが、前半19分痛恨のオウンゴール。後半なんとか一矢報いようと奮闘しましたが、ゴールネットを揺らすことができません。前半の失点が重くのしかかったアビスパ、リーグの連勝は5で止まりました。今週のアビスパ特集、先週に引き続き小田井月選手と佐藤涼雅選手の同級生コンビが母校東福岡高校で思い出をたどります。睨みっていうか3回戦でめちゃくちゃ懐かしいです。本当に卒業以来なんで、2、4、本当に6年、7年ぶり。どうした、ふわっばかよ。俺がお世話になった先生はいないかな。いないかも。これで終ったらめっちゃ失礼よ。お世話になってないって言ってるよ、こんなもん。2人が歩いた先にあるのは通称ビクトリーロード。スポーツの名門東の栄光の数々がずらりと並んでいます。長友さん、うわ、来る、うん、熊本裕太君とかね。え熊本、熊本裕太君ですよね。俺もあげたんだけどな。飾られてないやんじゃん。あれ飾ってもらってない。いや、上座の方にあるんじゃないですか、ね、もっと奥あっち上座っすよね、多分。おお、俺じゃないですか。そうでしょ。2年ですね、これは。優勝した時なんで。懐かしいね。当時から切磋琢磨し、苦楽を共にしてきた2人。東福岡高校で過ごした3年間は思い出でいっぱいです。青いね。すごいね。さすがね。さすがだね。まだ増えるんやろな、そして。ね。入りきらんくなったらどうするんやろ、これ。ね、増設するんかな。おお、校長先生。校長先生。子供の学校。おはようございます。久しぶり。久しぶりです。久しぶりです。え、何？アビスパ選手、母校に帰るか、そういったな。はい。まさに。まさにそういう企画。ああ、はい、もう活躍中で。本当にね、地元の。チームでね、やっぱりうちの選手が活躍してくれるというのは全然変わらんね。変わらないですか。全く変わらない。これ高校時代からこんなんですよ。ああ、本当ね。ありがとうございます。やっぱね、先輩が活躍してるのを見るとやっぱ後輩はね、元気が出ますから。いや、本当、また偶然出会ってよかったです。ありがとうございます。頑張ります。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。また遊びね。はい、ありがとうございます。嬉しいですね。なんか校長先生覚えていただいてるのがね、嬉しいですよね。だってすごい、ね、こんだけ人数多くて、うん、多くてすごい気さくな方ですね。番組の後半も思い出話に花が咲きます。原点だね。そうね、ここに来たからプロになれたと思ってるね。自分もそうですね。ここ選んでなかったら多分慣れてないだろうな。プレーを見せる少年たち。今回取材したのは福岡県行橋市にあるアモールサッカースクール。この連続やからもうタイトが福岡と東京でスクールを開催していて、小学生から中学生まで現在およそ250人が参加しています。今年からクラブチームとしても活動するこのチームには将来有望の選手が。この子たちが、4月に日本選抜でスペインに行った5人です。今年の4月にスペインで行われた国際大会に日本代表として4人が選ばれたのです。過去にメッシやネイマールなど数多くのスター選手が出たこともある世界最高峰の国際大会ミックカップに日本代表として出場しました。小学5年生で日本代表、すごい。
僕全然初めてお会いしたんですけど、はい、あの普通に小学生だなって思ったんですけど、いやもう普通の、うん、もう低学年ぐらいの感じですみんな。あ、本当っすね、5年生には見えないと思います。本当に多分画面上じゃ分かんないと思いますが、そんな4人にも増して最も注目されているのは伊藤壮亮くん。すごい肌で世界のトップレベルを感じてきた子で、帰ってきた時にすごいもう目つきも表情も変わって。壮亮くんは去年日本で行われたレアルマドリード主催のキャンプに参加、中学3年生までの200人の中で MVP に輝き、昨年末スペインでのキャンプに2週間無料で招待されました。さらにそこでのプレーも評価され、今年2月から3ヶ月レアルマドリードのカンテラで単独でサッカー留学にまで行きました。そんな壮亮くんにはコーチも一目置いています。本当に全部備わってる感じです。ドリブルもできるし、もちろんパスも上手だし、あ、でも唯一苦手なのが長い距離のスルーパスがちょっと苦手で。長い距離だ。そうなんですよ。結構パススピードが上がってね、うん、まあ難しいけどね、そこはそこが唯一の課題。すごい選手が揃う小学5年生は普段から中学生相手に練習、一回り以上大きい相手に対してひるまず果敢に攻め続け、中学生を圧倒します。フィジカルさがあるけど、全然そのフィジカルさを感じさせないぐらいこの子たちがサッカーで圧倒するから、そのフィジカルを出す場面も作らせないようなサッカーをやってるんで。そんなスーパー少年たちを生んだアモールサッカースクール、どんな指導をしているのでしょうか。コーチが一番まず楽しむ、子どもたちを楽しんでもらうためにはまずコーチが一番笑顔でずっとコーチングしたり、練習中に声かけをしてあげて、子どもたちにもっとどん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 小さい成功をたくさん褒めて、自信をいっぱいつけてもらってチャレンジできるような環境を作るっていうのが、もうチームのスタッフ全員が認識して取り組んでることです。他にも徹底していることが。この子たちに全て決定権というか答える権利を全員が持ってて、例えば自分が練習中フリーズって言って練習止めた時に絶対問いかけるんですよね、誰にでも。答えを簡単に与えずに考えてもらってから自分の答えを導くような問いかけをどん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 していって、分からなければこういう状況だからこういうこともあるよねって問いかければ、やっぱそうですねみたいな形でみんななるから、失敗することはやっぱ全然自分たちはもう許してるからどんどんチャレンジするんですけど、やっぱした時に次成功するためにどう導いていくかが自分たちの役割だと思ってるので、そこが増えれば増えるほど選手たちってどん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 ステップアップしていくから、どんどんできることを増やしていってできないことを減らしていくっていうのがスタイルです。そんな彼らの共通の夢はスペインの舞台でプロになること。5人がねワールドカップで全員今言ったチームに所属して日本代表の国旗を背負って優勝するところみたいです。続いてはギラバンツ、先日の FC 琉球との一戦ギラフェスを徹底取材。およそ5ヶ月ぶりのホーム戦勝利へ、ゲスト解説の久保竜彦さんも大興奮。二塁が上がる、えぐれ、さあドリブルでえぐれえぐれ、あいい、それでいい。今日はギラフェスそして中継ということで三国ワールドスタジアム北九州に来ています。ホームでの久々の勝利に向けて徹底取材したいと思います。先日行われたギラバンツ北九州と FC 琉球の一戦は、年に一度のお祭りギラフェスが開催。来場者に特別ユニフォームが配布され、今シーズン最多の8000人を超えるサポーターがホームミクスタに集結しました。これ被れるようになってる。すごい。これ目立ちますね。すごい。活動活動。結構毎試合いらっしゃってるんですか。そうですね、
いつまで来れるかいう感じで頑張ってきてます。でもやっぱりこの試合に来ることが楽しみ。そうです。そう、もう生活のね、もう一部になってるから。そうなんですね。はいはい、今日はあの琉球戦で、はい、ホームでの勝利は久々かもしれないっていうところなんですけれども。ね、はい、もうの願いは一つですね。はい、何でしょうか。はい、勝ちます。まあ、ギランフェスなので、もうみんなで勝って、まあ、盛り上がりたいですね。最高の花火を一緒に見たいですよね。そうですね。もうぜひ期待します。試合後に上がるギラフェス恒例600発の花火を勝利の花火にできるのか。そんな中、私高木、ある重要なポジションを担わせてもらいました。高木さん、はい、あのいよいよ、ピッチリポートと。私のボルテージも今最高に上がってます、はい、試合中に選手の情報を入れるピッチリポート、キックオフでの取材を生かして頑張ります。今ですね、もしリポートで合間で挟めるようなコメントがあれば、今までインタビューしてきたものをちょっとまとめて短くして準備しています。そして試合開始40分前、選手たちもピッチに姿を見せアップ開始。ゲスト解説の久保達彦さんも準備 OK です。試合開始早々、チームのスピードスター、野瀬がサイドを切り裂きます。野瀬がいいですね。41番の野瀬、連動して動いてます、ね、あ、すると、久保さん一押しの野瀬が再び起点となってチャンスを演出。田が回り込みますが、惜しくもゴールラインを割ります。山口さん、はい、どうぞ。私あの、キックオフ福岡で取材したんですけれども、はい、田選手、5ヶ月ぶりのホーム戦での勝利のジャンプは今まで以上に高く飛びたいとおっしゃっていました。なるほど、5ヶ月ぶりの勝利をサポーターも選手も望んでいるという状況なんですね。だいぶ飛んでないですね。そうですね、飛びたいですね、上がっていく野瀬、ゴール前には池高がいる、ファーサイドには乾が上がる、えぐれ、さあドリブルでえぐれ、えぐれ、あ、いい、もうそれでいい、久保達彦さんの思いも届いたでしょうか。私高木も初リポートを済ませ一安心。久保さんの解説も熱を帯びてきましたが、チャンスを生かせず0対0で前半終了。そして迎えた後半、試合が動きます。福岡出身の野田選手にゴールを決められ、 FC 琉球に1点を先制されます。今シーズン最多8000人のサポーターは諦めていませんでした。折り返す、ヘッドシュート、はじいた。大声援を力に変えて岡田が頭で合わせますが、同点に追いつくことができません。すると攻撃力アップへ、新外国人エドゥアルド・メロが移籍後初出場。簡単に相手ボールを奪いに行きます。後半30分にはコーナーキックのチャンスで相手のマークを引き寄せ、ミケルのシュートは惜しくもクロスバー。試合終了間際に怒涛の猛攻を見せたギラバンツですが、得点ならず。結局試合はこのまま終了。ギラフェスで敗れたギラバンツ、再び J3 最下位に転落です。モデルさながらにポーズを取るアビスパの選手たち。アビスパ福岡選抜総選挙で上位7人神7に入った選手たちのポスター撮影です。投票結果はご覧の通り、
新加入選手たちの躍進が目立ちますが、ルーキー鶴野玲樹選手の5位は大健闘です。5位です確か。忘れちゃったんですけど、すいません。試合でインパクトとかあんまり残せてないのに、まあ、この7人の中に入れたっていうのは、まあ嬉しいですけど、まあ、まだまだだなっていうのを、まあ、改めて実感できた結果になったのかなと思います。まあ、試合で結果残してチームの勝利に貢献できて、まあ、それでやっと、まあ、胸張ってこの7人の中に入ることができるのかなと思うので、またもう一回頑張っていきます。まあうまくできたのかなって思います。喜んでくれる方は、まあ、いるのかなと思うので。撮影の最中もみんな楽しそう。お前また女の子のファン増やそうとしてるの。神セブンの写真を使った後期日程ポスターをお楽しみに。この後は小田樹選手、佐藤涼雅選手のスペシャル対談。一切遠慮のないキレキレトーク。下手くそっすね。一緒にシュート練習やって俺の方が決めてます。返しが欲しいっすね。本当になんかもう贅沢贅沢それは。先週に引き続き小田樹選手、佐藤涼雅選手が母校東福岡高校を訪問。2人のスペシャル対談後編です。今パンフレットが届いた。おお、うわやだ。いつもこれ、これ福岡県大会のやつだ。福岡大会ね。いややわ。あ、一品。うわちょっと待ってこれこそ写真撮りたい。これやめよう。これこそ写真撮らせて。おもろ。お前なんかやらかした時かね、これ恥ずかしいね、これは。あれじゃん、あのもう入学早々じゃん。こんなのプロ何人いってる。 1,2,3,4,9 人か。すごいですね。一人犯罪者おるけどすごいよ。ちょっとはずいちょっとはずいね。相当はずくない。これこの写真流してほしい。流してほしい。照れまくりの小田選手。一方佐藤選手の入学当時はこんな感じです。次卒アル。すげえ。卒アルなんか俺もらったっけ。え、俺出てこない。ほら、俺見たくないよ。うわ、え、さっきのよりはいいね。そりゃそうやね。さっきのよりはかっこよくない。高青年っぽく見える。いや今も高青年。いや、まあ、違うな。違う、うん、ほら俺いる。かっこいいね。やっぱなんか高校から卒アルに乗るっていうのは、まあ、そうだ、エリートやな。卒業後の2人の関係は。伊助がプロで自分が大学生の時は、伊助が稼いでいる時、うん、4年間ずっと踊って、東京で鹿島だったんで近いんで、しかもね大学生じゃいけんようなね、うう焼肉とかね連れてってくれたもんね、うん、俺次の日夜飯もやしとか食ってた。嘘つけ。その時嘘つけ。そのくらい俺のために、お前のために、ありがとう、稼いでたとはみたいです、うん、でしょっちゅうご飯とか行ってますよ。あの直前に連絡来るんで、いつもあの誰かに行ってダメでダメでダメでで最後に俺のとこ来てんだなっていう。そして話題は現在へ。とりあえず涼雅にはいっぱい点取ってほしいですね、でもまあそれ以外でもすごいチームを助けてるプレーを常にしてるんで、ゴールで報われてくれたらいいなっていうふうに思います練習してんすけどね。下手くそっすね。一緒にシュート練習やって俺の方が決めてますもん確かに言われてますけど、はい、シュートはまあ結構うまいですね。まあまあうまいです。まあでもそれ以外は下手なんでシュートだけうまくてって感じですけど。そんな冗談を言い合う2人ですが、5月のルヴァンカップでは佐藤選手のアシストで小田選手がゴール。同級生コンビの力で勝利を導きました。返しが欲しいですね。いや本当になんかもう贅沢贅沢それはなんかさ贅沢な願い、うん、
もうキーパーがいないところにパス出したらいい、うん、そういうのが欲しい、そういうのが欲しい。キーパーと2対1作って横パスとか、うん、ああそうだね、一番もうそれお願いします。なんか難しいシュートをね、うん、もうチームとしては本当に欠かせない存在だと思うので、まあ、あとは多分もうちょっと点決めるかなと思うんで、樹はあと 1,2 点、ね、セットプレーからね取れそうな気はするんで、まあ、自分も点取れるように。変わってないなって、うん、やっぱりいいなと。そうね、なんか思いました。原点だね。そうね、うん、まあ、自分たちが育った場所であるんで、ここに来たからプロになれたと思ってるんで。自分もそうですね、絶対に、うん、そうね、うん、それは多分プロになってる同期とかもみんな、うん、ここ選んでなかったら多分慣れてないだろうなっていうふうには思ってると思うんで、うん、そこは挫折させられたところなんだ。だから頑張ろうって思えたし、そうさ、うん、後輩たちがまたねプロになって、ね、なって自分たちがその時まだ現役でできてたら嬉しいですね、うん、そうですね、挨拶してくれてね、いいですねそういうの、うん、